サルどうも、シェフのジョージロです。いやー、あったかくなってきましたね。ということで、アスパラが美味しい季節がやってきました。今日はそんなアスパラの下処理をね、紹介していけたらと思います。アスパラ一つに向き合った掃除の仕方から火の入れ方まで、ちょっと手間のかかるやり方なんでね、ご家庭の普段使いにっていうわけにはなかなかいかないと思うんですけどね、ちょっとした特別な時だったり、アスパラを主役にした料理にはすごくいいんじゃないかなと思います。でまずは根元の5センチから10センチぐらいは切り落としちゃいます。そしてこの袴が少ないもの、穂先の芽の密度が詰まっているもの、茎が太くて硬いもの、これらの要点を抑えたアスパラは新鮮で美味しいので、選ぶ時のポイントとして覚えておくといいと思います。それでアスパラの皮はピーラーを使って剥くことが多いと思うんですけど、僕もピーラー使ったりするんですけどね、今回はペティナイフを使って皮を剥いていく予定です。このように印をつけて、だいたい下から5センチぐらいですかね。そうしたら一周させてうっすらと切れ込みを入れます。そしたらそこを目安に下からペティナイフで薄皮を剥いていくような感じです。これなんでしょう、印をねつけてるから、そこに向かって刃を入れていくだけで、そんなにね難しくないですね。勝手にこう切れていくんで、そこの部分に到達したら。で白い部分をしっかりとこうむき出しにして、緑と白の色のコントラストをはっきりさせると綺麗に見えると思います。このような感じですね。そしてこのがっつり切り落とした根元の部分は、今回アスパラを茹でるためのだし作りに使っていこうと思います。だいぶね贅沢な使い方ですね。皮を剥けば食べれないことはないんですけどね、ちょっと筋っぽいんでピューレとかにすることが多いです。僕の場合はなんですけど、そしたら泳ぐぐらいの水を張って、水の量に対してだいたい 1% ぐらいの塩と白胡椒のひいてないやつですね。で沸かしたらこのようにアクが出てくるんで、取ってあげた方がいいです。でだいたい15分ぐらい煮出したら、もうアスパラのねこの色もくすんで、アスパラ汁。そう、アスパラの汁がしっかりと味が出てくるんで、そしたら一度こして鍋に戻したら、しっかりと沸騰させてアスパラを茹でていきます。アスパラの茹で時間は太さにもよるんですけど、今回僕がチョイスしてるのは結構太めのものなので3分ぐらい茹でました。そしたら引き上げてタッパーを用意して、その中に入れます。そこから一度冷やしておいた先ほどの茹で汁、これに漬け込んで一晩しっかりと寝かせていきます。ここですぐ食べたいっていうね気持ちを我慢することで、美味しいアスパラが出来上がっていくんですね。はい、ここからの調理法は非常にシンプルです。下処理をね丁寧にやってるんで、素材感をしっかりと強調させたいということで、バターが少し溶けたところにアスパラを入れてさっとソテーしていくだけです。この時点でねもう塩はしないです。十分に味が染み込んでるんで。なのでほんと一振りの白胡椒、あとは漬け込んでおいた茹で汁を仕上げにさっと絡ませてあげるだけです。アスパラの風味って非常に繊細なんで、その香りの部分と味の部分っていうのをいかにこう含ませてあげるかっていうのがポイントです。はい、というわけでドレッセいきましょう。ドレッセっていうほどのことでもないんですけどね。すいません、ついねボラペティ。うまそう。で季節のものなんで、あまり手は加えすぎずに素材感を楽しむ。でその素材感を楽しむためにはどういう風に処理をするのか。やばい、シンプルイズ。ダメだ、入れてね。
シンプルイズベスト。うまっ。いやー、こんなね贅沢があるのだろうか。味の染み込み方がやばい。アスパラの風味ってこうほのかにしか感じないんだけど、それがこう出汁を別で作ってその中で茹でて漬け込んでるから、すごくアスパラの風味が強く感じられる。ということでアスパラの下処理でした。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アビアント。